どうも皆さんこんにちは、ノーワンです。ということで今日のロブロックスはソニックのゲームパート11ということで、今回はちょっといつもと違ってトルネードと言われるので飛行機を使った新しいコース追加されたみたいで、新しいイベントも来たので超激レアスキンを目指して頑張っていきたいなと思います。ソニックのゲーム好きな人チャンネル登録と高評価もよろしく。ということでじゃあやっていきたいと思います。前回ねこのダークメタルソニック30Oみたいな感じのやつを倒したんで、まあ仲間になったんですけど、今回はこのティールズちゃんがなんかあるのかな。これだ、エッグマンがグリーンヒルにバズボンバーっていう群れでグリーンヒルを襲いかかってきたみたいな感じやね。俺たちにはトルネードがある。トルネードっていうのはここやね。この戦闘機のことをトルネードっていうらしい。教えてくれたコメントの子ありがとう。さあ今すぐ飛び立とうみたいな感じやね。ということでアンロック、どんどんアンロックしてって、なんかかっこいいシルバーメタルチャオみたいなのいるやん。これこういうチャオもゲットしたり、今回新しくなんかウルトラ剣にこれもらえんのかな、もしかして。これトルネードちょっとワクワクすんね。ということでさあ竜巻を飛ばそう。エッグマンの侵略を止めろという新しいやつやね。そういえばね前回ここのオービーがねクリアされてなかったんで、今日はちょっとこっちもやっていきたいけど、あ竜巻アサルト、これどっちも同じ場所に繋がってるって感じかな。竜巻アサルト、そうやね。じゃあここ入っていこう早速。さあなんだ、なんか来たぞ。おーいいねいいね。今回はこのトルネードに乗って倒すって感じかな。リセットをやめるとかあるけど、とりあえずなんだこれとかを攻撃とかできないのか。あできるできる、オッケーオッケー。なるほど、攻撃しながらちょっとこれ難しいしくね、これちょっとむずいぞ。オッケーオッケー、しっかり入っていって、これカメラとか移動できないんかな。これも破壊していきながらと思ったけど破壊できない。ちょむずい、待って、圧倒的にむずいぞこれ。これちょっと待って、操作バカむずいな。ちょっと待って、これコントローラーでやりたいな。これキーボードでやるのよくないな。ちょっと敵は全部避けながら、今回はオッケーオッケーオッケー、全部破壊しながら、オッケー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 、いいよいいよ。なるほど、でもそんな難しくないか、言われてみればそんな難しくないかもしれない。オッケー、これでしっかり取っていきながら、オッケーオッケーオッケー、いやそんな難しくないかも。オッケーオッケー、いいねいいねいいね。なんか今回のコース楽しいな。こんな感じでトルネードをね、おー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 、トルネードをメインに遊べるというコースは結構初めてじゃない。今まではなんかこう自分の足で歩いていくっていうのが多かったけど、いいね、スコアも結構いい感じじゃないか。まあ初めの方やからね、まあそんなに微妙なスコアではあるんですが、オッケーオッケーオッケー、おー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 、なんだなんだこれ取らない方がいいんかな。俺経験値別にいらないしな。どっちかって言うと大量に敵を倒した方がいいのかな。時間とかもあるからもしかしたらゴールがあるのかな。一応まだゴールにはたどり着けてませんが、オッケーオッケーオッケー、いいよ。でもめっちゃコース長いね、すげえ。やっぱこういう敵を倒さないと多分ね、このスコアみたいなポイントが入らないんかな、もしかすると。ほらそうやね。でこのリングくぐってもスコアポイントゲットできてるっぽいな。オッケーオッケー、倒しながらリングくぐりながらが一番良さそう。これコントローラーだな、一回コントローラーでやってみたいな。これ多分気持ちよくできるぞコントローラーなら。いけるかこれ、ゴールじゃないそろそろ。なんだまだか、いいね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 、どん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 飛ばしていこう。さあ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 、オラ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 、おーなんだなんだなんだ、めちゃめちゃキレくない。でもすごいんやけど、こんなコースいつの間に追加されたんだまあでも1週間に1回アップデート来るかな、このゲームは。あでもなんかあそこがゴールっぽくない、なんかドクターエッグマンが待ち受けてる感じの、そんな匂いがすると。おーいいねいいね、おなんかワリオ城みたいなの来たぞ。ワリオ城じゃない、エッグマン城だ。ここなんかボス戦っぽくない、なんかそんな匂いが。俺はプンスかプンスかプンするよ。このままじゃあ飛び込んでいこう。さあどうなる、なんだ、おなんだ、わっうわ次は降りるのか。オッケーオッケー、しっかりじゃ降りていこう。おお危ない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 いいな、めちゃめちゃおもろいやんこのゲーム。オッケー、やばい海に落ちるよこれ。あうわ違う、びっくりした、まだ雲の上いたんだこれ俺。オッケーオッケーオッケー、でも全てを回収していきたい。オッケーいいよ、ここのまま降りてってリングもしっかりと集めていかないといけないから。オッケーオッケー、で経験値もめっちゃたまるなこれ、レベルめっちゃ上がってそう気づいたら。オッケー、これで終わりかな。これで俺は3分45秒か、結構遅くない。でもこれちょっと終了、このボタン押せばいいかな、おりゃ、オーケー終了。スコア2200、時間はこれ多分ねめっちゃ遅い方やと思う俺。リングもまあちょっと微妙やな、え S ランク超えてるんやけど、めちゃめちゃいいやん。じゃあ違う B ランクか、なんか俺ここまで行ったから S ランク超えたんかと思う。 B か、3000ポイントいるんだ。しかもこれ210秒でいかないといけないから回せないね、結構難しいな。おなんかここにナックルもいるっぽいやん。エッグマン今何をしてるんだ、あのブブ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 ブって聞こえして、誰かブッカなんだこれ、あのブブブブブブブって何、ナックルどうした、
壊れちまったか。ついにこのようなバズボマーはポイント獲得できます。なるほど、これか、さっきチラチラ飛んでたやつ。これをやっぱトルネードで破壊するとポイントゲットするんだね。オッケーオッケー。じゃあとりあえずどれくらい溜まったんだ。あ、でも全然アンロックできてないな。ここまでか、今ので全然集めきれてないな。いやこれ結構時間かかるのでは、もしかして。みんなけど任してくれ、俺はこれちょっとパッドでやるわ、コントローラーでやるわ。多分ねコントローラーやとめちゃくちゃやりやすいと思う。いいと思うよ、いいいいいい。オッケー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 。結構綺麗に破壊できてるんじゃないか、いろいろと。オッケーオッケーオッケー。すべての敵も破壊しながら、ちゃんとこうやって撃ちながら、こうやってね、さっきの蜂、この青い蜂みたいなのも倒すと、やっぱりゲットできるみたいなんで、しっかり倒していこう。オッケー、あー、ちょっと今、これ引っかかっちゃったな。まあまあ、ちょっとしゃあない。これでもさ、そんな早くいけなくない？でも。これな、加速ボタンとかないよな、あれ、正直。俺、あと1分ぐらい距離縮めないといけないけど、基本的に、ここをずっと加速していかないとむずくないか。いやでも結構難しいなこれ、思ってるより難しい。敵を倒すためにちょっとでも奥の方行っちゃうと、やっぱこのね輪っかがくぐれなくなっちゃうから、どっちを取るかっていうところやんね。これ 下とか取った方が絶対早いでしょ。これ経験値もうまいし、ほらこれ赤色だとほら結構ブーストできるよね。こっちの方が早い気もするけど、上には敵がいっぱいいるからポイント集めやすいみたいな感じかな。これは結構なかなか、どうしていい感じのコースが来たんじゃないか。こっちさっかな登っていく。オッケーいいよ、よし、やっとここまで来れたけど、これでもまだやっぱ3分はかかってるね。え、これさ2分とかでどうやっていくの？ナチュラルに無理じゃね。俺結構最速で来れたけどな、そこまでミスってないし。まあけどこれでスコアを稼いでいくのは結構ありやから、スコアをしっかり稼いでいこう。いいね、かっこいいね。なんかこうやって落ちながら加速しながら落ちていく感じ、超かっこよくない？こうやって。いやーでもポイントはそんなうまくないな。オッケー。うわーでも微妙だな、やっぱり全然ダメだな。え、何がダメなんだこれ。あ、ランク A までは来れたね。あ、でももうちょっとか、もうちょっとか。一回敵を倒すとかじゃなくて、ここのリングをくぐりまくるっていうちょっと最速ムーブいってみます。いやマジ悪くない。あ、なんか他のキャラいた。みんなここで飛んでるんや。オッケーオッケーオッケー。俺も飛んでいく。オッケーオッケー。追いついてるよ。俺やっぱ早いんだ。追いついてるもん、他の子に。オッケー。で、赤も取って、抜かしてく。いいよ。これなんかレースっぽくて面白いね、やっぱり。他のキャラクターもいるんやね、やっぱり。うん、ここに来て3分台やもんね。ここもまあ、なるべく加速して帰っていきたいが。オッケー、危ない危ない危ない。おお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 いや最速最速。あ、やばい忘れてた、ここ。やばいやばいやばい、ちょっと待って、ここあぶやぶや。ちょ、さすがに S クラスだな今のは。うわ、おっし、今最後のあれじゃない、最後の忘れてたやつのせいじゃないこれ。あ、でもみんなこれ無料スピンできるようになってる。これが210秒やと無料で回せるよね。ここ今の194秒か。まあでもだいぶ早くなったね。20秒ぐらい縮めれたんじゃないか。あーちゃおかな、あーちゃおか、もういい、全然嬉しい。よし、ということで皆さん結構やってきて、見てくださいこのキャラクター。ここまで完了して、もう最後の商品の、まあ、一歩手前、次ぐらいでクリアできるようまで調整してきました。ということで新しくゲットしたね、このテイルズのスキン、とりあえず見ていきたいなと思います。多分ウルトラスキンかな今回も。めっちゃ可愛いそうじゃない。テイルズの、まあ、飛行士バージョンやね。これもめちゃめちゃ可愛いやん。いいねいいねいいね。なんか背中もほらなんかソニックのマークついてたり、これ超可愛くないかこれ。このソニックじゃないわ、このテイルズだ、テイルズ。いいね、なんか今までで一番可愛いかもしれん。よし、じゃあみんなこのテイルズを使って最後のフライトを飛び立っていきたいなと思います。正直皆さん、私もうかなり上手くなってしまいました。最速のルートもまあね、気づいたらめちゃめちゃ通れるようになったんで、もうすべて皆様にお伝えできたらなと思います。まずはね、ここの辺にあるちっちゃい玉のやつを取っていきますと。いいねいいね。まずここで取っていって、まあ、やっぱりねこれを取るとスコアがね15ポイントプラスされるよね。で、赤色の方がねポイントプラスされるのいいんかなと思ったんやけど、赤色もね通ったとしてもまあポイントは15ポイントぐらいやったね。ので、まあしっかりと、まあどっちでもいいんで輪っかはしっかりくぐっていきましょうと。ただこのちっちゃいね、このなんかなんていうの、蜂みたいなやつが10ポイントなんで、まあどっちを取るかやね。この15ポイントの輪っかを取るか、いっぱい浮いてるこの蜂を取るか。けど俺は今日は最速を行きたいので、しっかりとポイントも集めながら、そしてここで3連くぐりながら上に上がっていくと空に取れるんですよね、これが。で、やっぱりポイントも集めながら最速のルートを行く、それがねやっぱり私に課せられた最後の使命だと思っているので、こんな感じで風船もね全部割りながら、経験値取ったらすぐに左行ってやつを倒して、この風船も全て割って、これ右取ったら右のやつを倒してからこれを取る。そう、このね、この最適化された動き、
皆さんもうこの最適化された動きを見てくれ。ちょっと噛みまくってるが、オッケーオッケー。さらにここの赤を取るとね、まあ赤を取った方が正直いい感じではあるかもしれない。なんか速くなるね。やっぱ最高速度が一瞬だけビューンって速くなってる気がするので、まあ、取れるならスコアを早めに終わらせたいなら、まあ赤を取る方がまあいいんじゃないかなっていう俺の結論に至った。左下に出てるね、その速さみたいなのが赤のリング取った時はやっぱりめっちゃビューンって上がってるよね。これオレンジやとまあ300ぐらいまでしか行ってないんやけど、まあ、赤やとだいぶ上がるみたいな感じやね。そしてさらにここを取っていきながら、この風船を取ってこの赤をしっかりと取ってここに戻ってくると。そしてここはちょっと見えづらいんですが、ここら辺に1個あるんですよ。ここに1個がね、これも全て私の自作ルートになっております。もしかしたらね、みんなもここ通ってるかもしれないけど、ここはね一番早いし集めれると思うよね。で急に下曲がってこれをしっかり取っていって、ここでここも取っていって、赤もほらここの赤をいっぱい取っていく。オッケー、いいよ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 。今までで多分今までで一番いいかもしれない。しっかり赤取るとやっぱりね早い気がするんよね。一応わからんけど、しっかりで水色じゃない、これ紫も取っていくと。もうこの時点で33秒しか経ってないよね。もうこれは美しいとしか言いようがありませんね。もう今の時点でほら2分50秒、これはね結構早い。ここはねなぜかね、なんかくぐってんのになんか早くなってないっていうパターンの時あるよね。これそれよくわからないんやけど、しっかりとなるべく赤を取るようにして、最後はここら辺の近くに到着してすぐに押す、完璧。まあまあいいんじゃないか。時間は3分4秒。でもちろん私は S で3134ポイント。そして俺の最高スコアは、あちょっと更新したかもしれない今ので 184.28 です。皆さんよかったら皆さんのねこうベストタイムもコメント欄で教えてください。よし、じゃあ帰ってきました。これで完全に新しいなんかね飛行機、トルネードっていう飛行機がなんかもらえんのかな、これウルトラ商品。これ完了してるよね。これなんなん、あ、待って、なんかここに追加されてる、なんか飛行機のやつが。これだ。トルネード装着してみる。お、え、嘘、待って、ここで飛べんの、あ、すげえ。え、待って、すげえ。ちょっと待って、ちょっと待って、え、じゃあここからさ、飛び立てるってこと、俺は。さあ、じゃあ飛んでいこう。これマジ？よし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 、飛んだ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 。すげえ。これで、うわ、かっこいいんやけど。え、すげえ。マジですごくね、これ。めちゃめちゃ気持ちいいんやけど、こんな高くまで飛べるようになったぞみんな。すごいなこのゲーム。あ、でもあれこれ以上進めないの、あ、なんかバリアみたいなのもあるっぽいね。これ以上先に進めないよみたいな感じの。なるほどなるほど。いやでもすごいよ、ここで飛んじゃおう。わあすげえ。あ、なんかほら新しいさ、ほらなんかこんな丸いやつも輪っかも追加されてるやん。あんななかったぞ今まで。すげえ。いいね、なんかこれでさ、この機能のおかげでさ、このステージ全体見渡せんなんのさ、めっちゃすごいんやけど。しょっこに経験値めっちゃうまいのあるし、ほらほらほら、めちゃめちゃすごいぞ。すごい。山を出るってなんだ、なんか上の方に山を出るってあるな。山を出てみる、これなんだ、あ、こっからさらに上に降りれるんや。なるほどね、降りれるんや、こうやってピョンって。いやマジですごいよみんな、このアップデートは。これでなんか楽しさが3倍ぐらいに増えた気がするわこのゲームの。ということでね、新しくゲットしたこの飛行機とテイルズの新しいスキンでした。ということでね、次回もまたアップデート来てやっていきたいと思うので、この動画楽しんでくれたらチャンネル登録と高評価もよろしくということで、また明日バイバイ。え、てか受けるやん。知らんかったってことで、また明日バイバイ。